佐藤なぎささんは、元 TBS アナウンサーで、現在はフリーアナウンサーとして活躍されています。夫は元サッカー日本代表の柏木陽介さんで、二人の子供に恵まれています。佐藤さんと柏木さんの結婚馴れ初めや、現在の結婚生活について、大手メディアの報道をもとに紹介していきます。実家についても触れていきますので、ぜひ最後までご覧ください。牧師、佐藤なぎさ、柏木陽介との結婚馴れ初めを振り返る。佐藤なぎさ、二人の子供に恵まれる。佐藤なぎさの実家は宮城県仙台市、岐阜に移住し、充実した結婚生活を送る佐藤なぎさ。まとめ、佐藤なぎさ、柏木陽介との結婚馴れ初めを振り返る。佐藤なぎささんと柏木陽介さんの出会いは、サッカーの取材現場でした。当時、佐藤さんは TBS のアナウンサーとして活躍しており、柏木さんの取材を担当したことがきっかけで交際に発展しました。ファン、佐藤アナと柏木選手、お似合いのカップルだよね。出会いのきっかけが取材って、ロマンチックだなぁ。交際期間は約4年。柏木さんの恩師であるペトロビッチ監督は、今の彼女と付き合い出してから、陽介はプレーもとても良くなったと話しており、佐藤さんが柏木さんの支えになっていたことが伺えます。佐藤なぎさと柏木陽介の出会いは、サッカーの取材現場。交際期間は約4年、柏木の恩師が、佐藤との交際で柏木のプレーが良くなったと証言。ゴルファー石川遼からの祝福エピソード。柏木さんは結婚前日、ゴルファーの石川遼さんに、俺も婚姻届ですねんと報告しました。石川さんは柏木さんの結婚に驚きつつも、祝福したそうです。二人は親交が深く、一緒にゴルフをしたり、LINEでやり取りをすることも多いとのこと。スポーツ選手同士、切磋琢磨する仲のようです。佐藤なぎさ、二人の子供に恵まれる。佐藤なぎささんと柏木陽介さんの間には、二人の子供がいます。第一子は2020年3月に、第二子は2023年3月に誕生しました。2020年3月に第一子、ランジ、誕生。2023年3月に第二子、ランジ、誕生。2024年7月時点で、長男は4歳、次男は1歳。佐藤さんは自身のインスタグラムのプロフィールで、男の子2人プラス1匹のママですと紹介しています。家族構成は、4歳の長男と1歳の次男、そして愛犬の4人1匹家族とのことです。ファン、子供2人に愛犬1匹、賑やかで楽しそうな家族だね。佐藤アナ、ママの顔も素敵だろうなぁ。柏木陽介の引退と佐藤なぎさの復職。柏木陽介さんは2023年にプロサッカー選手を引退し、佐藤なぎささんのサポート業務も一段落しました。これを機に、佐藤さんは2024年7月にフリーアナウンサーとして復職することを決意。夫の引退が、佐藤さんの復職のきっかけになったようです。佐藤なぎさの実家は宮城県仙台市。佐藤なぎささんの実家は宮城県仙台市にあります。2020年の新型コロナウイルス感染拡大時には、佐藤さんと柏木さんが仙台の実家で過ごしていたことが報じられました。それ以外の実家に関する詳細な情報は、大手メディアでは報じられていません。家族構成や両親の職業など、プライベートな部分は明かされていないようです。岐阜に移住し、充実した結婚生活を送る佐藤なぎさ。現在、佐藤なぎささん一家は岐阜県に移住しています。佐藤さんは自身のインスタグラムで、岐阜の住みやすさと魅力を発信したいと語っており、充実した生活を送っている様子が伺えます。夫の柏木陽介さんも、妻の復職を応援。自身のインスタグラムで、佐藤さんのフリーアナウンサーとしての活動再開を報告し、フォローを呼びかけています。佐藤なぎさ一家は岐阜県に移住。佐藤は岐阜の住みやすさと魅力を発信したいと語る。
柏木陽介も妻の復職を応援。佐藤さんは仕事と家庭のバランスを取りながら、東海地方を中心に活動していく意向のようです。ファン、岐阜に移住して新生活スタート。お仕事も頑張りつつ、家族との時間も大切にしてほしいな。応援してるよ。まとめ、佐藤なぎささんと柏木陽介さんは、サッカーの取材現場で出会い、約4年の交際を経て結婚。結婚後、佐藤さんは第一子と第二子を出産。現在は4歳と1歳の男の子の母。佐藤さんの実家は宮城県仙台市にあるが、詳細な情報は明かされていない。現在、佐藤さん一家は岐阜県に移住し、充実した結婚生活を送っている。柏木さんの引退を機に、佐藤さんはフリーアナウンサーとして復職。仕事と家庭のバランスを取りながら活動中。佐藤なぎささんと柏木陽介さんの結婚生活は、お互いの仕事を尊重し合いながら、子育てに励む姿が印象的です。柏木さんの引退が佐藤さんの復職のきっかけになったエピソードからは、夫婦の絆の強さが感じられます。ファンからすれば、佐藤さんの幸せそうな家庭の様子は憧れの的ではないでしょうか。岐阜での新生活でも、仕事もプライベートも充実させてほしいです。